今日は雲多いけど晴れ間はそういうことないよな。いやいや、もう色の筋がね、あいつの畑にあ、獣道ノートじゃない。ゆっくりお願いします。久しぶりやな、山の。長芋なんかよくついてるよね。全部です。すごいね。まあ、昔の山とかさらに、もっと。鏡穴、結構有名なんですね。そうですね。全国的に。一番高いよ。私いつもね、大体いやそれは大ベテランの人にロープを持ってもらって行くんだって、当時はそのロープなんかもちろん全然関係ないから。に落ちても死んじゃうもんね。
1901メーター。あ、291メーター。291。案内所はちょっと場所がこあ、西の方映ってる？入ってないですか？顔出して平ますよ。野さんが入っとったら入っとるでしょ。いやいや、後ろ隠れてるんじゃないかな。
もある。どんとあるよね。登りやすいね。あ、そう。みんなもハーフマラソン。距離はあれやけど、アップダウンが激しい方だよね。そう。お疲れ様でした。はい、どうも。